今日は奈良若草山の山開きのイベントの一つとして鹿せんべい飛ばし大会があり、見物に行くことにします。競技は3月16日の金曜日から18日の日曜日まで3日間行われます。競技は午前10時から午後3時までで、朝早くから会場の整備と準備が進められています。会場前には鹿が競技の開始を今か今かと待ちわびています。競技の参加は大人、子供、男女の区別なく誰でも参加できます。参加者は300円の参加料を支払います。鹿せんべい飛ばしは飛ばした距離を争うもので、飛距離が20メートル以上は賞品があり、また優勝者には立派な鹿の角と賞状が贈られます。競技大会にはルールがあり、距離の測定はライン以内で行われ、もし鹿が食べてしまった場合は鹿の右前足まで測定となるなどが決められ、また1人3回までは挑戦できます。競技用の鹿せんべいは普通より2倍も大きく、20センチもある特製のせんべいです。オープニングにはミス奈良と奈良県のマスコットキャラのセント君も登場してきます。緊張するね。久しぶりやな。大丈夫、大丈夫。お父さん、パパの叩けた。いよいよオープニングが始まり、競技がスタートします。重たいな。なかなかまっすぐに飛ばず、また20メートルを超えず、すぐ鹿が追いかけ餌となってしまいます。そして2度3度挑戦に挑む人も多くあります。よいしょ。はい、残念。いきましょう。どうだ。はい、20メートル飛びました。 OK です。はい、どうですか今。押してやるから。なんじゃ飛ばないでしょう。どうだ。転がれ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 。でもファール。残念。行きましょう。お、カーブを描いて、お、ストンと20メートルライン超えました。OK です。本部席ので素敵なプレゼント差し上げております。お、すごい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 。でもファール。まいりましょう。はい、これはね、絵であれ。行きましょう。Go ahead。おお。はい、20メートル超えました。OK でーす。OK でーす。何メーター？戻ってきたんだよ。ハンガリーから来たバルタさんは見事20メートルを超え、賞品を獲得されました。長い冬も鹿せんべい飛ばしで寒さを吹っ飛ばし、若草山にもいよいよ春がやってくるのです。Thank you.